ゆっくり日々たんたん。皆さん、こんにちは。ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。今回は、英文法学習のコツを解説するぜ。ふむふむ。じゃあ、勉強法の動画ね。以前、中高6年分の英文法を攻略する方法を解説したわよね。そうだな。過去の動画で具体的な手順を解説した。今回の動画では、具体的な勉強法というよりももっと根本的な考え方、英文法そのものの捉え方に注目する。英文法を攻略するにあたって、必要な心構えみたいな感じかしらねえ。まあ、そうだな。で、その英文法攻略の心構えは3つある。英文法学習、3つのコツってわけだ。そのコツを知った上で英文法の勉強をすると、スムーズに英文法の学習が進むわけね。そういうこと。英文法の学習効率が飛躍的に向上するぜ。逆に言えば、この3つのコツを意識していないと、英文法の学習効率はかなり悪くなる。いくら勉強しても、英文法を習得できない、なんてことにもなりかねない。それは残念な状態ね。だな。勉強しているのに英文法がなかなか習得できない人は、ぜひこの動画で解説する3つのコツを意識してくれ。学習効率が良くなるはずだ。ということで、今回のお品書き。1、全体像を捉える。2、英文法はルール。3、基礎、発展、付け足しに分ける。方法。この3つを意識するだけで、英文法の学習効率は上がるわけね。その通り。で、この3つは学校では教えてくれない。中高生がこのコツを意識できれば、圧倒的に有利になるぜ。もちろん、やり直し英語の人にも知っておいてもらいたい内容だ。ふむふむ。楽しみねー。では、英文法攻略のコツ、その1。英文法の全体像を捉える。英文法の勉強を始める前に、まず全体像を捉えるってことかしら？なんだか難しそうね。いや、全体像を捉えずに英文法を勉強する方が難しいぜ。英文法をジグソーパズルに例えてみよう。どんな絵なのか、全部で何ピースなのかわからない状況で。いきなり50ピースくらい渡されてそれを組み立てるのは難しいだろ？それは難しいわね。そもそもその50ピースがうまいこと繋がらないかもしれないわよね。そうだよな。繋げられる限り頑張って繋げたら、次の50ピースが出てくる。おまけに、前の50ピースと今回の50ピースの位置関係もわからない。それは過酷ね。すぐに嫌になりそう。でも、学校の授業ってそんな感じじゃないかな？では、B 動詞あります。少しして、完了形あります。次は受動体あります。そして、過去の習慣を表すウッドとユーズドプーをやります。みたいな感じで授業が進む。生徒にしたら、全部でどのくらいの文法項目があるのかよくわからない。言われてみれば確かにそうね。全体像がわからないまま、新しい項目が小出しで登場するわね。そして、前に説明した項目はもう説明しないし、次の項目との関係性を意識することはほとんどない。このような英文法学習はものすごく効率が悪い。文法項目が混ざってしまって、進行形と同名詞と現在分詞の違いがわからなくなったりする。そもそも、どんな絵なのか、全部で何ピースなのかわからないまま、50ピースくらいずつ渡されてそれを組み立てるのは、精神的にも辛い。マラソンに例えたら、何キロ走ればいいのかわからない状況で走るみたいな感じかしら。そうだな。全体が見えない状況で走り続けるのは困難を極める。だから、全体像を知ることが大切だ。ジグソーパズルで言えば、箱に印刷されている絵、つまり完成図、そして、全部で何ピースなのか。これがわかると一気にやりやすくなる。まあ普通、ジグソーパズルを組み立てるときは全部で何ピースなのかを知った状態で、箱の絵を見ながら組み立てるわよね。そうだろ。幸い、ジグソーパズルの箱の絵のように、英文法の全体像が一枚にまとまっている教材がある。このチャンネルではおなじみの英文法地図ね。その通り。もちろん文法書で把握しても良いが、本の形状になっているものよりも、一枚にまとめられているものの方が圧倒的に把握しやすいな。確かにそうね。地図帳よりも、一枚ものの地図の方が全体を素早く把握できるわね。英文法地図を活用すれば、英文法学習の初期段階から全体像を把握することが可能。ふむふむ。この地図は概要欄のリンクから無料でダウンロードできる。ダウンロードして、コンビニのマルチコピー機で印刷して、文法書や文法問題集に挟んでおいて、英文法の勉強をするときには、常に今自分がどの部分を勉強しているか確認する癖をつけてくれ。全体を意識しながら英文法を勉強するのね。そういうこと。何より勉強しやすいし、整理された形で頭に入るので、忘れにくい。
前に勉強したところと、今勉強しているところの位置関係を確認すると、前に勉強した知識がきちんと定着する。勉強済みのところをどんどん忘れていくことが防げるわね。そういうこと。では、英文法学習のコツ、その2。英文法はルールだということを意識する。うん？英文法ってルールなの？英文法は単語の並べ方規則、そして活用の規則だ。数学で言えば公式みたいなものだな。難しいわね。具体例をお願い。そうだな。例えば、She likes to play the piano という文があったとする。この文で使われている文法は一般動詞、三人称単数の S、目的語が不定詞、つまり不定詞の名詞的用法、不定詞の目的語。あとは、楽器の前の座。まあ、これは文法というよりは語法だけどね。ふむふむ。この C が I だったら、三人称ではなくなるので、三単元の S は不要になるとか。この文を過去形にすると、この述語動詞を過去形、like とにするとか。目的語になれるのは名詞だとか。不定詞は三つの用法があって、その一つが名詞的用法だとか。そのようなルールを理解することが英文法の学習だ。まあ、それは確かにそうよね。だから、わけもわからずこの文をとりあえず丸暗記したり。C の次には likes が来る、プレイの目的語には必ず座をつける。などとなんとなく間違ったルールを作って、わかった気になってしまってはダメだ。C の後に B 動詞が来ることもあるし、プレイの目的語にスポーツが来る場合は座はつけないわよね。そうそう。例文は単なる一つの現象に過ぎない。その根底にあるルールを理解しないといけない。例文丸暗記は文法の勉強にはならないのね。そういうこと。例文は、英文法のルールがどのように働いているかを確認するために使う。根底のルールを学ぶために例文を見るわけだ。ルールを学ぼうという意識がないと、いくら例文を覚えても無駄だ。ふむふむ。英文法の学習とは、ルールを理解することなのね。そうそう。単なる一つの現象である例文を丸覚えするのは無意味。英文法は単語の暗記とは全く違う意識で勉強しないと効果が出ないってことかしらねえ。そういうこと。暗記するのはルールであって、例文じゃない。例文はルールの使い方を確認するために使う。了解です。では、英文法学習のコツ、その3。英文法を基礎、発展、付け足しに分ける。中学校で習う範囲が基礎で、高校で習う範囲が発展ってことよね。まあ、おおよそそんな感じだ。付け足しって、どんな文法のことかしら？付け足しというのは、慣用表現や語法のことだ。文法項目に紐付けされていることが多いけど、ルールとしての汎用性は低いぜ。具体例が欲しいわね。例えば、不定詞の基礎的内容は、不定詞の三用法。名詞的用法、形容詞的用法、副詞的用法。そして、不定詞の否定。あと、SVO と不定詞も基礎に入れることができる。不定詞の発展的内容は、不定詞の完了形とか進行形、原形不定詞だな。で、不定詞の付け足し的内容は、主語ハプンプー不定詞とか、主語シームプー不定詞とかだ。ふむふむ。英文法を効率的に攻略したいなら、まず基礎を頭に入れてくれ。つまり、まず中学レベルの英文法を攻略する。それが十分に頭に入ったら、英文法の全体像も概ね捉えられている状態になる。ジグソーパズルの例で言えば、全部で何ピースなのかを正確に把握できて、完成図もよく見て。さらに、一番外側のピースと特徴的な部分を組み立てた状態だ。全体像がはっきりして、主な部分が組み上がった状態ね。そこまで進んだら、あとは残っている部分を仕上げていくだけだ。正直、英文法の発展的な部分はそれほど多くはない。しかも、半分くらいは基礎の合わせ技だったりする。さっき例に挙げた、不定詞の完了形は、不定詞と完了形の合わせ技よね。そうそう。基礎的な文法の知識を利用しながら発展的な英文法を攻略していこう。大枠はできているので、関連する文法項目に引っ掛けて記憶を整理しつつ進めればいい。英文法地図には発展的な内容も載っている。記憶を整理するのに活用できるぜ。ふむふむ。慣用表現や語法は少しずつ覚えていけばいいだろう。問題集や文法書で勉強していると、慣用表現がまとめられているページがあったりする。そういうのに出会ったら覚えていく、みたいな感じだ。慣用表現はそれをピンポイントで覚えていくって感じね。まあ、そうだな。ただ、関連する文法知識は必要だ。汎用性は低いが、多少バリエーションがあったりする。文法と単語の中間って感じかな。特定の単語に付随するルールって感じかしらね。そんな感じだ。使われている文法項目に紐付けて覚えておくと忘れにくい。まあとにかく、まず基礎を頭に入れて、それから発展。
付け足し的文法は出会うたびに少しずつ覚えていくってイメージだ。勉強するときは、中学英文法の文法問題集を仕上げて、それから高校レベルの文法問題集を仕上げよう。いきなり高校レベルの問題集をやっちゃダメだぜ。高校レベルの問題集は基礎も応用も、付け足し文法も混ざってしまっているわよね。そうそう。初心者が手を出すと、何が基礎なのかわからなくなってしまう。必ず、中学英文法の問題集から仕上げてくれ。中学英文法の問題集に登場するのは、基礎的な英文法がほとんど。それから、品質度の高い付け足し文法が少し、って感じだな。ふむふむ。まず攻略するべき英文法ってことね。そうそう。おすすめの教材はレビュー済みだ。概要欄にリンクを貼っておくぜ。了解です。ということで、今回の内容をまとめるぜ。よろしくお願いします。英文法学習のコツは3つ。1、全体像を捉える。英文法地図を活用してくれ。詳しくは概要欄をご覧ください。2、英文法はルール。例文は現象に過ぎない、根底にあるルールを理解することが英文法の学習だ。例文丸暗記はダメってことね。暗記するのはルールの方だ。例文ではルールの使い方を確認してくれ。3、基礎、発展、付け足しに分ける。まず、基礎をしっかりと頭に入れよう。そのために中学英文法の文法書や問題集を活用してくれ。いきなり高校レベルの問題集に取り組むと、基礎と応用の区別がつかなくなるわね。そうそう。で、付け足しは、慣用表現や語法のことだ。品質度の高いものから少しずつ覚えていこう。以上だぜ。マリサ、まとめありがとう。どういたしましてだぜ。最後までご視聴ありがとう。このチャンネルでは、英文法の解説、英語学習のヒント、英語教材レビューを発信しています。チャンネル登録よろしくね。このところ、例文を丸暗記して英文法の勉強をしている気になっている中高生が多い。え？そうなの？それだと定期テストで点が取れないんじゃないかしら？学校によっては、丸暗記でも点を取ることができるような問題を出している。点が取れてしまうと、英文法の捉え方が間違っていることに気づけなそうね。そうなんだよな。英文法の学習はルールの習得だから、例文丸暗記しても意味がないって、学校できちんと教えてほしいよな。学校の先生方、生徒の意識改革を促してください。よろしくだぜ。